クロテとこのやり方新しいスパイスと塩、卵とトマト。ケーキ1個しかない。うん。今回はこんな広いサイトでした。電源もあってよかったです。今からお土産がこんなとこも。この辺結構ソロの人多かったね。まだいる。色とったの下にもいる。ソロ。うん。こっちもあるんだな。ここが一番遠いよね。トイレも遠いもんね。朝来た、ここ最初来た時この坂どうなるかと思ったけど、意外に上りはスムーズに。あれじゃない、こう車でさ、車種聞いてさ、例えばの本当の走り屋みたいなやつ、ほんだとちょっとまずいよとか言うんじゃないの？多分そうだと思うよ。ね。で、何も言われんかったってことは多分大丈夫だっていうことなんだと。ベルファイアで意見があったらミニバンの普及率考えたらそうそうほとんどこれぐらいちゃうな。でも場所的にはなんていうの、林間ですごくね、うちら的にはね、よかったね。あんま手加えなさすぎてるところとか。めっちゃいい。かな。管理人さんも優しい。優しかったね。お蕎麦がまず何よりも美味しかった。ね、もう店の合わせと一緒。ヒロモね、なんだ。なんだヒロモね。なんだ。ヒネモス。似とるやん。火だけじゃん。今日は今からソースカツ丼を食べてお土産買って帰ります。ではとりあえずなかったのに今日はすごい雪が積もってます。昨日すんごい寒かったもんね。北アルプスやな。夕べ降ったんだね。綺麗。でも多分この時期雪崩が怖い。禁止でしょ。雪崩がね。雪崩っていうか滑落もさし。すごい。で後ろにもあるんだよな。南中央アルプスか。中央アルプスと南アルプスだから。わかんない。書いてなかったらどうかい。しかもあくびしながら喋る。ちょっと眠かった。さようなら長野。自宅に帰ります。このままね。名古屋から来たのにこれ名古屋の方行かないね。またどっか行くのね。甲府？長野市内。こっちが中央アルプス。南アルプスだと思います。